会津若松のシンボルとして若松城は姿の美しさから鶴ヶ城とも言われている。幕末戊辰戦争で官軍の攻撃を受け白虎隊の悲劇を生んだ歴史の城であるが、官軍に敗れた結果明治7年に取り壊しとなった。その荒れた様子を見た土井万水が春功労の花の宴巡る杯影差してと荒城の月を歌ったモデルの城とも言われている。天守閣の高さは約25メートル、石垣の高さが11メートル、したがって地上から36メーターの高さを誇る。眺めは素晴らしく、桜はもちろんのこと、遠く飯盛山や会津磐梯山も見ることができます。日本の桜の名所100選としても知られる、城内には約1000本のソメイヨシノ塔があります。鶴ヶ城公園の広さは東京ドームの約8倍にもなります。今の天守閣は昭和40年に再建されたもので、内部は博物館になっています。茶室輪郭は千の利休の子千の松庵が建てたと言われる茶室で、戊辰戦争後城下に移築されていましたが、平成2年に鶴ヶ城内に移築復元されました。この菓子は常用饅頭と言われ、添加物は一切使用せず丹念にすりおろしたつくね芋と米粉の皮で作られています。